Hello YouTube, I'm です。The Sims 4 Play 続きやっていきたいなと思います。梅子はどこにいるんだい？あ、そうだ。なんか、そう、グリルドチーズ作ってたの忘れてましたね。で、なんですけど、なんか、料理作りますか？とりあえずね、いろいろ料理作っとけば、うんたろう食べれるので、ブラウニーとか作っとこうっと。ブラウニー作り終わったら、まあ、お風呂入ってみたいな。仕事が、あと、あ、そっか、土日が休みなんですね。オッケーオッケー。とりあえずなんか、いろいろ作っときましょう。いつの間にかうんたろう起きてるっていう。そっか、ネズミがいるんですね。ネズミで気が散って、みたいな。オッケー。どうでしょうか。オッケー。帰ってきましたね。じゃあ、寝ましょう。おやすみ。ご飯を食べましょうか。盛られた皿取って、軽食で、そうだ、飲むかな。うんたろ、ご飯食べ終わったら、あれしたいですね。いたずらスキルをどんどん上げていきたい。確か今、いたずらスキル、どこだ？ 6 なんですよね。9まで上げないといけないっていう、つらみ。ちなみに、梅子はどうしようかな。料理チャンネルでも見てますか。料理チャンネル便利ですよね。料理、スキル上がる。最高。多分ね、二人とも妊娠してる説なんですよね。まあ、確実に梅子は妊娠してるんですよ。二人分貯めるってなってるんで。で、うんたろうもですね、その、宇宙人にさらわれた時にですね、できちゃった説があるんですよね。とりあえず、写真をですね、売っていきましょう。おかんの写真は売らないように気をつけて。とりあえず、いっぱい読んでほしいな。どうした？開いて、閉じて、開いて、閉じて、みたいな。なるほど。オッケー。水漏れ起こしておる。ロマンスフェスティバルやってますね。でもお店開いてないんだよな。そのうち開くのかな。待って。あ、そっか。シーズン、今、冬のシーズンだからやってないのか。お花欲しかったな。ちょっと待って。大晦日の番組見ましょう。あ、なんか。なんか立てよう。どうしようかな。これだな。イエーイ。とりあえずカウントダウンにいましょう。いつの間にかブラウニー食べてたー。うんたろうトイレ漏れそうになってるけれども、あれ修理しなかったの？先にね、トイレに行って、トイレ行った後に修理しましょう。もしかしてトイレ壊したの？え、絶対トイレ壊した音してるけど、絶対壊したでしょ。あ、成功。ほら、トイレ壊してる。修理しましょう。うんたろう、仕事。え、待って、仕事に行くってなってますね。仕事行こう。待て。仕事行く。ボス、服装ボスっぽいぞ。行ってらー。で、あ、そうだ。なんだよ、これ。飲んで、踊って、歌って、パーティーを楽しもう、みたいな。
歌うか。歌を練習するってやってみますか。待って。これ何？なんか、やること決めた、みたいな。そうね、妊娠してるもんね、今ね。下手くそかてぇ。ちょっとロマンスフェスティバル行きますか。ちょっと待って、握り、フグの握り、握り食べよーっと。来ないな、なかなか来ないな、てか可愛いですね、これ。なんか、日本のなんか、ゆるキャは可愛い、怖い感じなのが伝わってくる。ちゃんと言えない。いただけますか？握り食べていきたいなと思います。ウィーナー。立って食べるの立ち食いですか？ピン。これも飲みたいな。桜茶注いでいきたいですね。あ、握りの作り方を覚えたそうです。いいですね。桜茶を飲んでいきたいと思います。どこで飲むのかな？どこで飲む、あそこね、OK。OK。なんか、風邪ひいてるっぽいですね。まあ、寝たら治るだろう的な感じで。おいしそう。やばい、トイレ行きたくなっちゃった。かわいいですよね、桜茶。おしゃれ。桜茶飲んだらトイレにね、しに帰ろう。そして、大晦日の番組をですね、見たいですね。座って。うん、こんな感じで。いいじゃない？ちょ、この辺、めっちゃ汚ーみたいな。食器片付けるの忘れてた。それよかね。うん太郎の仕事。まあ、でもね、このいたずらスキルを上げないと、いけないっていう、次のレベルに。強さスキルはレベル7。いたずらスキルマックスにしないとな。あれ？あれ？お、カウントダウン見よう。カウントダウン。いいぞいいぞ。もうすぐでね。いいですね。めっちゃちっちゃいけどテレビ。そんなの関係ないさ。一からまたお金持ちになってやるんだ、みたいな。いいですね。今カウントダウンしてまーす。もうすぐで12時。年明けるぞー、ティー。年明けるぜーって。タス年預けるぜーって。思春日めっちゃ思春日言うやん。めっちゃ思春日言うやん。あ、思春日って言ってますね。テレビでも。思春日どういう意味なんだろう。思春日もうすぐ。もうすぐカウントダウン。なんで切っちゃうの、ティーン。そうでしょ。まだ年越してないけどね。なんで切っちゃったって。あ、ちょっと待って。55分。あ、いいぞ、いいぞ、いいぞ。もうすぐで、12時が来ます。ピーン、イエーイ。年越し一人でしました。めっちゃこ、怖いな、この角度。イエーイ。おめでとう。よし、おやすみ。寝ないんかーいてうんたろ帰ってくるんで、大晦日の番組見ましょう。でもカウントダウン見れなかったですね。悲しみ。もう帰ってきますね。帰ってきた。2926も稼いで帰ってくるの最高じゃない。いや、意味ないっぽいですね。いろいろやりたかったんですけど、そっか。歌の練習と、あと、そうですね。これで、こういきますか。OK. 立てて、歌の練習して、せめてね、このあたりを。あらららら、ら、やっぱりね、お腹の調子がおかしいぞ、みたいな。お腹の調子がおかしいぞ、みたいな。ドレミファソラシドレララララ2巻を読んでいきましょう。
仕事、日、水、土なんだ。そっかそっか。なるほどねー。引っ越しする。あ、世帯を離れて引っ越すとかそういうのあるんだ。新しいの来ましたね。一人立ちするみたいな。前そういうのなかったんですけど、そういうのが多分大学から現れたみたいな。大学パックから現れたみたいな感じなんですかね。それかアップデートで現れたみたいな。謎。いつ、やったかは謎。とりあえず、本を読むんですけど、スキルも上げるんですけど、ちょっとね、値段を見たいんですよね。どこ行っちゃった？アイムが住みたいところは元のこの家にですね、住みたいんですよ。112。112か。鈴木さんと一緒に共同生活を送ったら、多分、家取り戻せるぞ。鈴木さんだけ家を追い出すみたいな。そのやり方でやっちゃう？できんのかな？ちょっとやってみましょうか。ドン！鈴木一家と同居しますか？退去させます。いけ。家具つ、いけなかった。やっぱ一緒に同居しないといけないのか。世帯を一つにすると資金と所持品が合体する最高じゃないかって。ちょっとこのやり方で一体や、家具付き。家具付きでいいのよね。これのやり方で、あ、最悪、家具キープしちゃった、アイム。売りたいな。やった！家取り戻した。でですね、待ってくださいね。で、鈴木さんをですね、引っ越させる。世帯離れて引っ越す。これをやれば多分いいんじゃないかな。ちょっと待ってくださいね。ちょっとまずは、ちょっと待ってくださいね。子供が多分もう一人生まれるんですよ。予定では。なんで。こういう感じで、色を変えよう。はい、OK。で、鈴木さん、今ね、ちょっと引っ越し先を探してる感じなんですけれども。鈴木さんだけね、引っ越ししていきまーす。あれ、おかしいな。鈴木さんの視点に変わっちゃうの、アイム。ややこしかー。なんか、鈴木さんこっちに引っ越していただいて、一緒に暮らしていただきましょう。からの、ですね。保存後にワールドの管理をして、こういう感じで。はーい。来ました、来ました。と、家をですね、取り戻していくスタイルですね。待ったよ。まあ、恋愛番組見るらしい。どうしたの、て。蜂に襲われてますね。何作ってるんだろう？ハンバーガー？ああ、ハンバーガー作ってる。家族のこと、ちょっと、まあ、考えちゃうよね。ここで育ってないけど、ここ、一時期暮らしてたんだもんな。お母勝手に売り払うしさ、みたいな。お母勝手に売り払うしさ、みたいな。これちょっと、しまって、あれおかしいな。この辺におかんの写真飾ってたんだけどな。あれおかしいな。おかんの写真。あれ下か。あ、いたわ、おかん。いた、おかんいました。ちょっと待って。僕の卒業写真。で、うんたろはですね、スキル、8だっけ？ 9ですよね。結局は多分ね、10までしないと、ダメな感じですよね。ボスになるには10レベルまで上げなさい、みたいな。はい、今回はですね、キリがいいので、ここまでにしたいなと思います。家をですね、家をですね、なんと、家をですね、この家をですね、何？取り返したということで、無理やりだけど、満足いたしております。ということで、この動画が良かったら、チャンネル登録、グッドボタン、ぜひ、お願いします。じゃあ、
またねー、バイバーイ。